というわけで、今日は新横浜駅に来てみました。なぜかというと、横浜 F マリノス対、川崎フロンターレの試合、通称神奈川ダービーを、日産スタジアムで観戦するためです。熱いぜ。見えてきました。日産スタジアムです。でかい。やばい。全然4分の1しか見えない、こっちからだと。キックオフの4時間前ですが、スタジアムにはすでに多くのサポーターが。ステージには、フロンタくん、マリノスくん、扇原くんが登場。3、2、1。はい、撮りました。フロンタくんと写真も撮れました。射的もしました。インタビューをしてみたいと思います。今日、マリノスで注目している選手は誰かいますか？ボンバーです。ボンバー？ボンバーのどういうところに注目したいですか？誰か、誰か、すぐ戻る。あ、戻り早いよ。今日、マリノスで注目している選手は誰かいますか？ウーゴディエラです。ウーゴディエラ。ウーゴディエラのどういうところに注目したいですか？山中とかのクロスから合わせるのが面白くないので、ゴールを決めてほしいと思います。なるほど。マリノスで注目している選手誰かいますか？イクラです。お、イクラ選手。イクラ選手はどういうところに注目したいですか？走って前で取る。めっちゃライン上げてね、高いところまで行きますもんね。マリノスで注目選手誰かいますか？天野選手です。お、天野潤。天野潤のどういうところに注目したいですか？華麗なゴールへ繋がりますとかするかもしれません。どんだけ映りたいんだっけ。イエーイ。じゃあ、フロンターレで怖いなって思う選手誰かいますか？誰か。小林選手。もうどういうところにが怖いですか？いつも点決めてるから、うん、今日も決められたら嫌だと思うじゃん。もしかしたらね、今日ね、ゆう怪我で出れないかもしれない。よっしゃ。じゃないよ。マリノス頑張れ。フロンターレ負けないぞ。ありがとうございました。ありがとうございました。サッカー頑張ってね。イエーイ。イエーイじゃない。俺の番組だから。頑張ってね。応援頑張ってね。マリノスで注目する選手誰かいますか？大津選手。大津選手はどういうところに注目ですか？怪我明けで前の清水さんも言ったんですけど、思うんで、今回は前はパスとかでやってたんですけど、ちょっとドリブルとかでこう見せてほしいなという個人的な気持ち。大津選手はドリブル見たいですよね。ぜひぜひ行って見てほしいですね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。日本かっこいいっすね。ちょっと古めなやつなんで、守備というか大好きな。そんな持ってんの？マリノスだけで30周くらい。フロンターレで誰かちょっと怖いなと思う選手とか誰かいますか？やっぱりあの、あんまり言えない。あの人ですね。ボルデモートみたいな言い方やめてください。我々にとってはボルデモートだと思います。せーの、マリノス頑張るぞ。フロンターレ負けないぞ。ありがとうございました。フロンターレで インタビューにご協力していただいた皆さん、ありがとうございました。うちスロープというものを買ってきました。地上になっているドックです。早速見ていきたいと思います。どうです？パン自体結構味が付いてて、すごい食べやすい。正しい食べ方がね、ちょっとわからないんですけど。それではスタジアムの中に入っていきましょう。おお、やっぱり日産スタジアムは大きいですね。試合前にフロンタくんが挨拶に来ました。相変わらず動きがキレッキレです。さすがはプロのマスコット。こちらは、ベンチ入りしたマナブのちゃんと。いよいよ試合が始まります。勝つぞー。横浜 F マリノス対川崎フロンターレの試合、キックオフです。川崎のスタメン、良太と奈良ちゃんがスタメンに復帰。
ベンチにはなんと、マナブが入る。こいつは何かが起こりそうな予感がするぜ。マリノスのスタメン、前節から変更はなし、清水戦で得点を決めたウーゴビエイラ選手と、アムロ、じゃなかった、中澤選手に注目。前半はフロンターレペース、チャンスを何度も作り出すが、最後のところで合わなかったり、ポストに弾かれたりで得点には至らず、スコアレスで前半を折り返す。後半13分、両田が右サイドにスルーパス、阿部ちゃんが折り返したボールを、家長が左足で合わせたところ、ポストと相手ゴールキーパーに当たってゴール、フロンターレ先制。しかしその3分後、マリノスのコーナーキックに、頭で中澤選手が合わせる、ボールは川崎の選手に当たってゴールへ、マリノスが同点に追いつく。後半32分、阿部ちゃんに代わってマナブが出場。マリノススタンドからは大ブーイング。マナブは得意のドリブルを何度も披露し、フロンターレスタンドを沸かせる。その後は共にオープンな展開になるが、互いに追加点は奪えず、1対1のまま試合は終了。3万7000人が訪れた神奈川ダービーは、痛み分けの引き分けとなった。マルです。ご視聴ありがとうございました。よろしければ、チャンネル登録をお願いします。